介護士と保育士の夫婦寮、リズミカルガスの雑草とかどんどんパン。タカちゃんでございます。本日も虹色動画、張り切ってやっていきましょう。オレンジ色草、親子遊びでニコニコ、運動神経向上プログラム、本日196発目。はい、行きましょう。本日の遊びは、ケロケロカエル飛びぴょーん。ゲロゲロ。はい。ケロケロカエル飛びでございます。歌ってリズム体操でございます。このね、カエル飛びというね、名前は可愛いんですけども、超きついトレーニング。もう陸上のトレーニングであるんですよ。ワイドスクワットの状態で、また実践でやりますけども、股を開いて、そのままね、腰を落として上にピョーって飛んで、また着地で腰を落としてっていう、このカエル飛びのトレーニングの動作をするんですけども、それだけをすると非常にきついので、カエルの大合唱ね、カエルの歌が、あの歌をまずみんなで歌いましょうよ。ね、歌ってこう気持ちをね、こう、ぴょんぴょんこう、なんていうの？こう弾ましておいて、その歌に乗っけて、このカエル飛びを入れていこうと思います。まず、カエルの大合唱歌いました。次はカエルの大合唱歌いながら、もう自由に飛び跳ねます。もうそんな腰落とさなくてもいいから、もう適当、もう軸もバラバラでいいから、カエルの歌がって歌いながらみんなでこうね、そのフロアを飛び跳ねます。さあ飛び跳ねました。そして、次、そのカエル飛びの動きを確認します。これはもう実践編でありますね。カエル飛びのそのトレーニングの動きを確認します。そして最後、その歌を歌いながら、カエルの歌が、時は普通にこう、陽気に歌いながら、ね、軽快に飛び跳ねてるんですよ。聞こえてくるよ。この辺も軽快に飛び跳ねてるんですよ。ね。ね、ゲロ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 。あれ？そこや。カエルの歌が聞こえてくるよ。ゲロ、ゲロ、ゲロ、ゲロ。この時の4回。この4回に、そのカエル飛びの、全力バージョンを4発だけぶち込みます。ゲロ、ゲロ、ゲロ、ゲロ。はい、ゲロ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 、グワッグワッグワ。で、その4回だけでもほんまにきついんですよ。ですが、前後に歌を歌いながら軽快なカエルの弾みをすることによって、この真ん中の4発の真剣カエル飛びのこのハードなきつさが紛れて、楽しく気づけば内ももの筋肉が、こう発達してすごいかけっこが速くなるというこういう流れになっております。ちょっとどうやろういけるやろやってみましょうよね。まあただだいぶきついので年少とか、年中だいぶね幼稚園児のお子さんは少しねそのカエル飛びを省いてもいいかもしれませんね。ただカエルの歌を歌って自由にジャンプする、ジャンプの強弱で楽しむとかそれだけでもいいと思いますので、まあ、小学校に入ってくると少しねこのカエル飛びもね挑戦してみてもいいと思います。こんなきついんかっていうね、トップアスリートはこんなきつい練習をしてるのかっていうね、それ速くなるわね、そういうのを体感してみましょう。それではゲロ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 ゴワッゴワッゴワケロケロカエル飛び実践編いってみたいと思います。はい、本日も元気いっぱいお手伝いしてくれます柑橘系の皆さんでーす。はい、お願いします。はい、今日はですね、幼児向けのリズム体操の楽しい要素と、そして陸上のもう完全なるトレーニングです。内ももに効くね最強トレーニングカエル飛びをドッキングさせて楽しく効果的なトレーニング兼遊びね、遊びの要素を踏まえることでもうね楽しみながら、どんどん成長するというそれにね挑戦してみたいと思います。ケロケロカエル飛びということで、まず皆さんちょうどレモンちゃんそのねカエルの色今ちょうど梅雨時ですからね、綺麗なカエルの緑でございますが、カエルの歌を手拍子しながら歌いましょう。知ってる？カエルの合唱。カエルの歌がいいよな。聞こえてくるよ。わかった。タカちゃんの撮ってるとこ見たからわかっちゃった。そうか、オッケー。でも知ってるでしょこの歌ね。ゆかさんもちろん。
それでは、皆さんね、レモンちゃん真ん中でまず手拍子でカエルの大合唱、元気な声でいきましょう。手拍子ね。はい。足踏みもつけましょうか。手拍子&足踏みでカエルの大合唱いきますよ。せーの。カエルの歌が聞こえてくるよ。ゲロガガガガゲロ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 ガガガ。オッケー。もうこの歌を歌うだけで気分がね楽しくなってくるでしょ。はい。そして次はよりね、さらに子供たち大好きなジャンプ大好きでしょ。ジャンプ、はい、これジャンプはもう、することによってもうまた運動ね負荷が高まりますから、実はねジャンプは効果的なんですね。そしたら次は、笑顔で手拍子なしでいいかな。もうどんなジャンプでもいいから飛び跳ねながら元気にカエルの歌、もうカエルになりきってぴょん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 跳ね回ってカエルの大合唱いってみましょう。いきますよ。せーの。カエルの歌が聞こえてくるよ。ガガガガゲロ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 ガガガ。はい、オッケー。風花さん全く動いてないんですけども、動いてないですけどきついでしょこれね。はい。さあ、もうこれだけでも十分なんですけども、本番はここからだ。ここにですね、いよいよカエル跳びのトレーニング要素を入れていきます。はい。青色草、親子で陸上でもね、やってるんですけども、まず、レモンちゃん、見せてくださいね。はい。はい。はい。まずですね、足を肩幅より広く開きます。はい。そしてつま先を外側に向けます。そのまま、この状態が折れないようにまっすぐ沈み込みます。ね、これ。もうこのまま沈んだ。はい、これ、ゲロゲロ。カエルのね、体操になりましたね。こっから上にジャンプします。そう、ジャンプした時に、両足くっつけます。いきますよ。ピヨーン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 。これがきついんです。ピヨーンピヨーン。はい、これは年少、年中、小学校1年、2年ぐらいになると少しね、いいかもしれませんが、もう年少、年中、幼稚園児の皆さんはもう、大体雰囲気でいいですから。はい。それでは、レモンちゃんもやってみましょう。はい。しっかり上にね、飛び跳ねて、カエルの感じで、上でいきますよ。はい、いきますよ。3回いきますよ。はい、沈み込んで。いきますよ。せーの。ピヨーン2回目ですよ。せーの。ピヨーン。はい、3回目。せーの。ピヨーン。はい。うわー、きつい。ちょっとレモンちゃんやってみて。どんな？俺見てなかったから。はい、レモンちゃんやってみて。ピヨーン。おー、いいね、いいね。いいですね。オッケー、オッケー。さあ、こっからね、先ほどの、歌ってリズム体操に、歌ってリズムジャンプに、このカエル跳びトレーニングを加えていきます。カエルの歌が聞こえてくるよのところはもうジャンプしながらね、楽しく歌いながらジャンプします。そしてグワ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 、この4発、この4発の時だけこのカエル跳びでグワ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 、はい、ゲロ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 グワグワグワみたいな感じでまとめていきたいと思います。楽しくやっていきたいと思います。さあ、それではレモンちゃん、ひゅうがさん行きましょう。はい。さあ、それではもう自由に動き回って飛び跳ねて歌ってもらっていいんで、グワグワグワの4発だけカエル跳び行ってみましょう。それでは、ケロケロカエル跳び体操行ってみよう。せーの。カエルの歌が聞こえてくるよ。はい、グワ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 ゲロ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 グワグワグワ。どうですか、ひろかさん。相当きついですね、これ。相当きついよ。皆さん、これね、カエルの歌が楽しいし、軽快にジャンプしてるから楽そうに見えますけども、これ一度やってみてください。むちゃむちゃ効果的です。特にパパママ、運動不足解消にぴったりではないでしょうか。この動作、内もも、このね、
走ったりウォーキング、歩いたり全ての動作に使います太ももの中でも、内ももね、なかなか鍛えにくいところです。ここをね、鍛えることができます。足を上げたり地面を蹴ったりね、いろんなところに使います。内ももね、はい、ここをね、鍛えていきましょう。もう一回だけやっときますか。やったー。最後の、グワグワグワの4発ね、レモンちゃんテンポ早いですね。そうね。体がね、そしたら次ちょっとレモンちゃん大人に合わせてください。ちょっと大変やけど、まだまだ自由でいいか。さあ、そしたら最後、そしたらレモンちゃん今の元気のさらに倍でいっちゃってください。はい、ちょっと早くするね。いいよ。だから大きな声でね。はい、それでは最後、ケロケロカエル飛び体操いってみよう。せーの。カエルの歌が聞こえてくる。はい、ゲロゲログワグワゲロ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 グワグワ。早い早い。はい、それでは最後、カエル飛び大ジャンプでお別れしましょう。いきますよ。はい、いきますよ。はい、せーのでね、合わせて、ここ合わせてくださいね。いきますよ。それでは皆さん、また会いましょう。せーの、シーバイララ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 ラ目ほど全在目ほど全在左は全在。虹色動画とは、雑草男タカちゃんが親子の力を借り一致団結して大好きな7色に本気で挑戦することによって見事虹色草になるまでのアクセクトの日々をお届けしております。音楽、陸上、介護予防、運動神経向上、筋トレ、自然、そしてダウンリズミカルガス、みんなで楽しみましょう。はい、雨上がり、せーの、虹色